皆様こんにちは。本日はご多様のところ、この福山未来づくり百人委員会の未来図の発表会にお越しくださいまして誠にありがとうございます。私は本日の司会進行を務めさせていただきます福山市役所百人委員会担当部長の安原でございます。よろしくお願いいたします。本日手話通訳を務めてくださいますのは福山手話サークルトンドの皆さんです。そして要約筆記を務めてくださいますのは福山要約筆記サークル三輪社の皆さんです。よろしくお願いいたします。それではただいまから第7回福山未来づくり百人委員会未来図発表会を開会いたします。舞台には1年にわたり30年後の未来の福山を議論してこられました百人委員会の委員の皆様、そして委員会で助言をいただきました福山市ゆかりの未来づくり応援団の皆様がおられます。本日お越しの8名の応援団の皆様をご紹介いたします。日経 BP 総研の伊藤長人さんです。広島テレビアナウンサーの糸永直美さんです。本格ミステリー作家の島田総司さんです。映画監督の中野博之さんです。歌手の早見健太郎さんです。ロンドンオリンピック男子柔道60キロ級銀メダリストの平岡弘明さんです。日本総合研究所茂谷幸介さんは、もう少し後で、来られるとの連絡をいただいております。ヘアメイクアップアーティストの山本博美さんです。はい、応援団の皆様は冊子の2ページでも、ご紹介をしております。まずはじめに福山未来づくり百人委員会についてご説明をいたします。委員と応援団の皆様は少し横にご移動をお願いいたします。はい、百人委員会は幅広い世代の市民が夢やアイデアを持ち寄り30年後の福山の未来図を描く取り組みです。これまでに本日を含め7回の委員会を行ってまいりました。委員会では12のテーマで部会に分かれて議論をしてきました。多くのワークショップを行い議論を深め、議論をしたことは全体で発表し意見を共有しました。また委員会以外にも部会を超えた意見交換会やフィールドワークを行ってきました。さらに小学生からの未来図の募集や中学生の未来づくり授業を参観してきました。さらに委員になっていただくことができなかった市民応援団の皆様の意見交換会も行いました。こうしたさまざまな活動を経て30年後の福山の未来図が完成をしました。それでは、30年後の未来図です、ご覧いただきましょう。皆様盛大な拍手をありがとうございます。色鮮やかな素晴らしい30年後の未来図が誕生いたしました。応援団の皆様はお席へご移動ください。そして委員の方は発表の準備をお願いいたします。